品書きの注釈がはい、じゃあいただきましょう。いただきます。うん、甘いのね。きのこにしか譲らずする。一度に入れて肉が入れてから少し朝から満腹でした。ごちそうさまでした。おさまでした。俺買うよ。お世話になりました。お疲れ様でした。26分ぐらいかかります。こことこことこことソーセージ。こんながここでしょ。ソーセージね。ここ別に買わなくていいんでしょ。どっちのいい？焼き。この色のが。じゃあ夕張メロンか。なんかオレンジで。200円。なんかオレンジ入ってんのこれ。オレンジ色夕張メロン。全然3個入ってる。ブルーベリーパイもある。
これちっちゃいタイプのがあったのよ。ああんなでっかいのあ、あれいくらだったっけか。 1080円。ああ、これで十分だったね。で舞茸入りだし、でも同じだよ。同じくいいです。こんだけ焼ければいいね。自分で残りますね、これ。こんな綺麗にパンできるもんなんですよ。ああ、すごいね。これじゃないよ。あ、これじゃない、これもち米だ。あっちよ、お米は。こっちは野菜だ。でっかいニンニクだな、これ。1000円くらいだから。すごい混んでました。さて、車戻りますか、じゃあ。あとは、ソフトクリーム、せっかくだから一個食う。今までの中でもいろいろ買い物したね、こう。あれが赤城山だから、赤城山のこっち側走る。川入りって書いて、総理。なんだろう、涼しいんだ。海はさっきとだいぶ離れてる。ここじゃない？これが泣き虫なんとかに変わってたの。
なんか捨ててやる。目標だ。だから1時間に今12時57分。44分はいっちゃったんだ。あと1時間後だ。1時だから。こっちはないね。ないね。12時44分。57分。あ、行っちゃったんだね。もうちっちゃいから。あそこご飯食べないでくれる。パン食べてる間に行っちゃった。なるほどね。なでられてないこれ。ツルツルしてるの。手に持ってますか？本当だ。汗を舐めてんのかな。わかんない。来た。